よし。じゃあ、やります。やります。なんかね、見ての通り、普通の、いや、普通のね、鹿のゲームなんですけど。もうね、タイトルでね、面白いんだよ、これ。マウスカーソルにね、平博さんいらっしゃいませ。こんばんは、こんばんは。鹿の、いや、ごく普通の鹿のね、ゲームです。鹿をね、体験できるっていうことで。これ、ついてくるんですよ、これ、マウスカーソルに、これ。この時点でね、すげえ面白い。うん。うん。なんか、ウィンドウが、ちょっと待ってください。よいしょ。うん。あれなんか感度めっちゃ低いな、これ。あれパッと育ってるから。ちょっと待ってください。これ変えたっけこうか。これでいいのか。うん。これコントローラー育ってると、違う。コントローラーが当たってるからか。ダメか。コントローラー育ってるとダメくさい。よいしょ。うん。だってもう、鹿になるだけですから。ただ鹿に、これマップあるんだ。マップあるんだ。うん。感度低いかなんか、下げすぎたか。どれぐらいさっきね、ちょっとね、試しにやってたんで、あれなんですけど、移動と、移動と、で、ジャンプと、あとダッシュができるんですけど、なんか普通のダッシュですよね。鹿ってこうやって走るから。何回見てもこれずるいわ。うん。でも、一般的な鹿ってね、こうやって走るんですよ。知りませんでしたか？私も知らなかった。うん。うん。そう。で、攻撃もできる。そう。いや、もうね、ずるい。で、そうとね、首伸ばせる、伸ばせるっていうか鹿はね、首伸ばせて当たり前なんですけど、こうやってね、てれーこれで私もね、一鹿前のね、鹿ですよ。これね、そう。うん。パスファインダーってあるねし、このゲームのこれ、ちょっと危ないな。これ以上危ないな。パスファインダーってこのゲームのね、パクリらしいです。さすがにちょっと危ないからやめたこう。うん。赤狼もこんな感じのありましたね、そういう。うん。入れないの入れない。うん。なんかね、馬とかね、乗れるんですよ。確か。この島は目が痛くなるんですけど、ちょっとこれ。なんかね、移動するとテクスチャーが、これやめよう。目が辛い。目が辛いよ、ちょっと。おら。うん。で、なんかね、あんまり悪いことをすると、こうやってね、警察がね、出てくるんですよ。警察。あれこれ見た目普通の馬じゃん。来た。おら。まさかあれ、進撃の保険みたいな感じなのかな。あれ他の羊いた。おら。はい。おら。勝ちました。っていうね、イベントがね、あった。で、さっきまでね、これ登れないのこれ。なんか
かミニ四駆みたいな感じで登れるんかと思ったけど。あ、無理なのこれ。無理なのかな。あ、無理くさいな。残念。さっきまでね、災害レベルがね、E だったと思うんですけど、なんかね、上がってるんですよね、これ。だって車にもね、乗れますよ。これよく見えるかな。めっちゃいい音するじゃん。エンジン音めっちゃいいじゃん、なんか。プップじゃないから、物理どうなってんの？これいける？あ、いける！あー、すげえ！あーめっちゃ楽しいじゃん。これまさかできると思わなかった。あー、すげえ！めっちゃ、もうこの時点で楽しい。楽しい！あー、すげえ！ジャンプできるよ。ジャンプはできない。あ、今人引いた？あ、気にしない、気にしない。あとなんか人をちょっとガクガクする。人に対してね、出てんのこれ。あ、これ？はい。なんかね、挨拶したり、このダンス何でしたっけ？このダンス何でしたっけ？なんかね、ダンスしたりとか、あとね、そう、鹿にできるってやりづらいんですよ。キーがこれね、矢印キーなんですよね。そう、こうやって、やっぱね、鹿って人間鹿にできますからね。あとなんか武器がね、落ちてて、びっくりした、戻ってきた！新速で戻ってきたやつ。これ。もう天才ですよ、これ。あ、なんか若干最大レベル上がってる。あ、鹿になった！あ、やっぱ鹿になったんだ。この人も。ちょっとエイム力がね、エイム力が、あれできる。あ、バイク乗りたい、バイク。スクーター、そう乗る。こいつ確かについてくる。あ、ついてくる味方じゃん。あ、めっちゃ、すごい。あいつついてくるんですか？鹿にするってそういうこと？味方になってくれるんだ。味方かどうかよくわかんないけど。ダメっすか？思ったよりバイクはでもできることないな、これ。あ、なんか、すげえ、なんか、シーラカンスじゃないですか、あれ。走らない、こけた。シーラカンス、走った方が早い。シーラカンスの造形頑張りすぎじゃないんだね。どうなってんのあれ。あ、ここフックできないんだ。あ、撃てるこれ。あ、硬っ。待って許してちょっと待って。これどうなのちょっと待って。ちょっと待って。びっくりした。シーラカンス倒したら何？同じかーい。なんか来た！ボスあれ！ジャイアントコアラ！そんなことあります？そんなことは、ちょっと、強い！ワンパンかよ！強い！そのビームワンパン、戻っちゃったやつ。でもコアラ、多分射程そんなに、あれ、この辺から殴ればいいんじゃないこれ。ここら辺から殴ったらさ、ビーム当てられないんじゃないあいつ。いや、まさかね、これボスだったか、こいつ。やっぱね、オーストラリアでね、木の上でね、のんびりと、あれしてるからね。ここ、着地してないから攻撃できない。
着地してないから攻撃できない。いや、でも、勝ちたいですね、これ。武器探すか。あとなんかね、建物壊せるんですよ、これ。建物がね、壊せる、これ。ああ、コーラさんいらっしゃいますね。おはようございます。あ、そうか、羊か。あ、でもこの武器は固定なんだ、なんか。もうこれかっこよすぎません？このモーション絶対作者気に入ってるでしょ、これ。私も好きです。コアラ、羊、ちょっと、それで羊片付けるか。ほら、羊ごときがよ、銃持った鹿に勝てると思うんかい、これ。ほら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 。わー、なんか撃ったんだ。何ですか？あ、待って。エイムが合わない。強盗オブデューティーで、鍛えた私のこの、エイム力あんまないわ。全然当たらんかった。やっぱ、こいつ挑まなきゃダメですよね。挑もう。めっちゃ器用な打ち方してくる。あー、確実に撃って、走る。結構追にするのがやばい。で、こう飛んで、撃つ。やばい、待て強い。とりあえず武器拾おう、武器。なんかもう、警官とかどうでもいいね。警官とか、コアラ倒したい。コアラ倒しましょう。これ多分出るでしょ、これ。あ、なんか出ない。あ、やっぱ出ない。やっぱこう、いや、BGM かっこよすぎるわ。コアラ倒すべきでしょ。あれ倒したいですよね。なんかシーラカンス結局なんか攻撃してこなかったし。はいで、避けて。あ、待て。あー、また強い強いぞ、このコアラ強いぞ。ちょっと待って。あ、もしかしてこれ味方増やしといたら、あ、ちょ、プンじゃないが。プンってすまないでしょ。もうちょっとクラクション鳴らそうぜ。味方増やしといたらこれ、いけるんじゃない？もしかして、邪魔。この辺にも人間いたよね。ちょっとこの辺の人もさ、鹿にしといてさ。この辺も鹿にしてさ。これやりづらい。逃げるんじゃない、鹿になるんだよ。お前も鹿になるんだよ。これどこ行っちゃった。走り方おかしくない？ちょっと待って。この、十字キー、なんかスンって立ち止まった。己の運命をね、受け入れるんだよ。受け入れるんですよ。鹿になるっていうね、運命を、受け入れてくださいよ。で、これも鹿にして、当たっちゃった。死んだあの人死んでないですよね。あ、生きてる。おっしゃ、味方来た。これで勝った。あんなコアラごときに。鹿がコアラに負けるはずないじゃないですか。いや、もう勝ちですよ。あ、ちょっと待って。そうか、こっちのイベント片付けるべきだ。てかこれ、警察署の、頭っていうか、てっぺんになんか、ライオンのマークがね、待って。走れない。走れない。まずい。対空してきやがった、こいつ。ちょっと待って。もう味方がどうこうとかいう話じゃなかった。いや、本当に。もしかしてこれコアラ撃ったら、目つけられんのかな？これはいいや。コアラ撃ったらもしかして警官に目つけられるのかな？これどうやって倒そうかな？ほら。で、ここ走るでしょ、まず。でね、まっすぐ走っちゃダメ。
うやって回って、これどうなってる？あ、違う。で、こう、違うんですよ。これね、ダッシュ状態だと、なんか終わった。巻いた？逃げ続けたらダメ？待って。操作がむずい。ダッシュ状態だと射撃できないんですよ、これ。まあ、鹿のね、常識なんですけど、走ってるときはね、射撃が取りづらい。走ってるときはね、射撃ができないっていう。鹿のね、常識なんですけど、そう。だからちゃんと止まって撃たないと。止まるっていうか、ダッシュから手を離して、歌わってちょっと車が邪魔。今の当たってないんだ。で、こう回って、撃って走る。車邪魔。あ、ここアンチじゃね？アンチだってない。どういうか。ビル丈夫すぎへん。ビル丈夫すぎません今の。なんですかあれ。武器欲しい、武器。とりあえず武器。いや、このモーションマジで何回でも見れるの。アンチないのか、あれ。まあ、裏入ってね、大丈夫だったら、確かにあれですけど。できればね、ちょっとここで走る。じゃあやっぱここ回るのがね、安定かな、これ。ここ回るの安定っぽいな。待て。ここ回るの安定っぽいですね。ほっ。で、こう、懐に入ってから撃つ。で、走る。これだ。パターン来た。ほっ。来た。勝てますよ、これ。いや、どっちがね、オーストラリアの王者にふさわしいか、見してやりますよ。いや、完璧だ。電車邪魔。いや、このセンス。この鹿センス。見せつけていけ。なんか邪魔。間違えた。ちょっと。違いました。シフト押しっぱなしってか、ちょっとね、離してからダッシュが終わるまで若干ラグがあって、そのタイミングで、打とうとすると、ああいう風にね、なっちゃうんですよ。これ使った方がいいのかな？フックショットっていうか、これ使った方がいいのかな？そう、仕方ないです。そういうこともある。走る。で、ここで、この建物壊しといた方がいいかな、なんなら。で、距離詰めて、完全と歩きモーション乗ってから撃つ。で、走る。これですよ。で、撃つ。あ、間違えた。待て。ちょっと、いや、これ奈良なんですかね。あ、待って。一回離れよ。なんか BGM あった。あ、これ、巻いたら、体力戻る？もしかして。体力戻んのかなこれ。若干戻ってる。じゃあ、あんま離れすぎたらやっぱダメなんだな。やっぱこのルートですね、このルートだ。あ、ちょっと待って。で、撃って走る。
いや、なんかでも、あんまりね、なんか人だって、なんか今ダッシュ解けなかったんですけど、なんかダッシュ解けない時あるんだよな。なんなんだろう、これ。困ります。困ります。こっちはね、頑張って。一回やっぱ、あれかな、ワスドも外した。ワスドも手離した方がね、いいかもしれない、これ。一旦手離した方が手離した方が、確実にダッシュ止まりますね。一旦離す。勇気を持って離す。手を離す。で、回る。で、手を離す。なんか夜になってきてません？このゲーム時間経過って概念ある？もしかして。待て。一旦下がろう。待て。ここ。押せるこれ。一回下がる。倒した。どういう状況？持てるけど見えない。でかすぎて見えないんですけど、これ。海まで持ってきましょうか。でかすぎて見えない。やったー、コアラ倒した。なんか謎のエリアがある。50の塔あるんですけど。ここ日本だっけ？これ50の塔じゃないのかな？すごい。怒られた。開発中です。ちゃんと撃てる。すごい。ダメージ入るじゃん。行きますか。もうね、あれですよ。もうコアラに比べたらね、こんなやつらもダッシュだけで勝てるから。ほら。ちょっと体力減らされた。このゲーム体力回復する術あるのかな、でも。なんか可愛い。なんかなかなかいい。でも、鹿にするっていう選択肢よな。パンチの方が強くない？これ。それでもよかった。そこはさすがにあれなの。射撃の方が強い。AR ある！これ AK じゃない？あ、それと、両方つくの？なにこれ神ゲー！神ゲー！これ、もっと増やせる？もしかして。あんま増えない。神ゲーだしかもアサルトライフなんか、白熊。だってサブマシンガンもある。いやー、そんな、勝てるわけないでしょ。硬いぞ。白熊硬いぞ。ちょっと待って。白熊硬い。ちょっと待って。物連山がやべえ。白熊強い。白熊硬い。こんだけ撃っても効いてない。白熊硬いぞ。ちょっと待って。ばらまけ。そう。やっぱね、高所をね、取るべき。取れない。ちょっと待って。よいしょ。いやー、ちょっと待って。違うね。やっぱね。なんか倒した、でも。喋りすぎて喉が。これ壊せんのか？これ壊せないんだ。壊せない。他にもなんか強い武器あるのかな、これ。
車乗りますか？車ってか電車？どうなった？待って、どうなってるの？降りる降りる。降りる降りる。むずい。車が弱くね？車弱い。てか、スクーター人が乗ってないんですけど、あれ。車はね、まだわかる。運転席がね、見えないとかね、いろいろね、言い訳の、仕様がね、見えない。言い訳の仕様があると思うんですけど。なんか強そうなの来た。ウサギだと負けてらんねえな。待って。ちょっと待ってください。負けてらんねえな。負けてらんないな、ウサギだと。どこっすか？どこですか？なんか強そうだったのでもあいつ。なんか強そうだったんだけど。これ持ってるな。リアーボーか。どこ行った？やっぱね、高所。これ登ってくんの？壊れる。あ！スナイパーだ！ふざけんな、ちょっと待って！ふざけんな、あいつ、スナイパーじゃん！待って。砂持ってる！砂持ってるぞ、あいつ！ちょっと待って。止まったら死ぬ！違う。やばい、奴ら砂持ってる！スナイパー持ってる！ちょっと待って。ここでうまいこと言えながら、あいつら遠隔系のキャラのくせになんか体力ある。すげえ体力ある。勝った。スナイパーもう取れないのこれ。あ！来た！どうなの？スナイパー出ないの？あ、狙撃か！狙撃がこれなんだ。もう何が何だかわかんねえよ。開発中ここまでらしいです。ウサギまでか。まあいいや、全部ね。壊し尽くしてやりますよ。楽しいこれ。楽しいぞこれ。あとなんかこの建物がね、ダメージ食らった時のこのブニョンブニョンになるの。あ！グレネードある！そうですみたいな。どういうこと？グレネード！いや、これ神ゲーですよ。グレネード！あ、ちょっとグレネード自爆あるこれ。何グレ自爆あんのかなこれ。自爆はないけど飛べる。グレー飛べる。これ、すごいぞ、これ。チューンじゃないか。他なんか武器ないのかな？これは持ってるな。あ、けどこれなんか、捨てれなかったっけ？あ、そっから、そういう順番なの。なんかこの、かっこいい武器拾った時の、あれないのかな？専用のあれみたいなの。ないんだ。最初これ出した時だけか。あ、これがあるんだ。いや、このモーション最高すぎる、マジで。格ゲーとかでもね、全然似合うまであるわ。いやー、最高かよ。なんでやっぱ、警察署硬いわ。壊せないんだな、これ。やっぱ最後ライオンなんですかね、警察署。画面、よ。あ、これあれか、物理演算で飛んでんのか。シーラカンスやってみます？そう、アーリーアクセスです。なんだったかな？ 2011 年内開発を目指してるみたいな感じで言ってましたね。あ、来た。ダメージ入ってた。入った。火力高すぎるんですけど、もう瞬殺じゃん。瞬殺ですよ、もうこれ。あ、じゃあこれあれなんだな、この武器を全部揃えといたら、
多分ね、コアラもね、楽勝なんですね、これ。うーいやーべこれ楽しい全部壊しますかこれうわ破壊の限りを尽くせるこれこれも楽しいですけどこれオラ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 グレネードこれでもあれだなちょっとなんか邪魔になるなこれなんか自分がなんか振ったんじゃんこれグレかな違うあこれかオッケーオッケーいやすごいですよこれこれ壊せんの線路うんこれ壊せないんですなんかまあ数字がね、ちょっとね、数字のフォントがまだちょっとあれですけど、このダメージの数字が出るのがね、いいですね。やっぱこれ壊せないんだな、これ。その破壊の限りはつきそう。で、シーラカンスも、なんか本来はボスなんですかね、あれ。いや、すごいですよ、これ。もう可能性の塊だよ、このゲーム。何でもできるもん、これ。オラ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 これ人死ぬのかな集中砲火すぎるでしょこれオラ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 あ、モナコさんこんばんはこんばんはいや鹿神ゲーですよめっちゃ楽しいですよこれこれやれるのかなあオセロできるリバウシリバウシ駒が失うので動きますなるほどなあ、これ誰か対戦できるあ、でも二人これ熱帯かそういうことかリバウどっか行ったちょ待って 1P どっちこれ 1P これ黒あ、黒か今挟みました今挟んでなくない挟んでなくね挟んでないんだ。だから好きなとこ置けるどうやって基準がわかんないんですけど、これ。基準がわからん。これ、とりあえず置いてってみるか。あ、この今、なんか盤面が白くなってるところが白のターンで置けるとこか。で、これ変わってくんじゃないのこれ。とりあえず置きまくってみるか。全部埋めてみよう。なんだこれ。なんだこれ。なんだこれ。あとね、なんかね、もう一個なんかね、ゲームコーナーがあったけど、あれ最大レベル戻ったもしかしてこれリセットされたリセットされたんじゃないこれ。じゃあ、もう一回ダメるこれ。一回遊んだらダメなんだ。ここもね、あったんですよ、これ。これもね、遊べる。一回行ったらいけるんだ。なるほどね。呼べるんだ。なるほどね。そう、なんかね、悪いことしすぎると、このね、警察官のね、羊とか熊とかなんか、その辺のがね、出てくるんですけど、なるほどね、それを選べますよっていうモードか。なるほどな。ちょっと待って、じゃあ、コアラ倒しますか、コアラ。もう余裕じゃないこれ。コアラ。いや、マジで GT ですよ、この。ちょっと、武器、どこにありましたっけあれ、他の武器。ランダムなのかなあれ。ここはなんかね、固定っぽいんですけど。
うん。マジ GTA ですよ。あ、でも壊したらあれか、羊来るかな、これ。まあ、いっか、来たら。硬いな、これ。硬いな、これ。あ、コアラ復活してる。やったり戦いますよ、コアラ。あの像とか撃てるのかな、あれ。なんかダウンみたいな。ダウンみたいな。デスフェロ、ダウンみたいな。うん。あ、来ちゃった。まあ、いや、羊はね、ぶっちゃけ弱いから。うん。この羊可愛くないですか？なんか、結構モデリングいいな、これ。これなんだ、これ普通の銃か。お、いたし。もうこれ、ゴートオブデューティーで、この鍛えたあれでね、もう余裕ですよ、こんな。ほら。うん。まだいるこれ。もういなくない？いたわ。あれなんか喉があれだな。まあ、白熊来ちゃったじゃん。白熊強いんだよな、これ。白熊ね、結構強いんですよ。硬いし。白熊硬いしね、強いんですよ、これ。ダメージ入ってなくないこれ。入ってるけど、怖い。一旦高いとこ行くか。乗れない？乗れた。やっぱね。BGM ね、かっこいいんですよ。どこ行った白熊？いた。ちょっと待って、バグって。待て。ちょっと待って。なんかね、もうちょっといい武器が欲しいんですよ、いい武器がね、欲しいな。ちょっと待って、飛べない。これ硬いな。これ、痛い、プップーじゃない。ちょっと待って。乗って、ここはそう。ガッタンして言うわ。隣のビル乗って、怖そう。ちょっとね、もうちょっといい武器が欲しい。あ、違う。グレかー。やばい。白熊来た。まあいいや、グレでもいいや。とりあえず火力が出せればいい。おら。グレ結構火力ありますね、これ。グレーが結構火力あるぞ、これ。そんな攻撃してくんの？投げてきた。ビビった今。ね、グレはいいんだよな。グレはね、ちょっと使いづらいんですよね、でも。なんかね、アサルトライフルと、あれが欲しい。サブマシンガンがね、欲しい。ないな、出てこないの。じゃない、来ちゃった。そう、こいつがね、強いんですよ、このウサギ。このウサギなんかね、スナイパーみたいなの持ってて、怖いんですよね。やばい、狙われてる。マジどっちからやばい。ウサギ。でもこいつ、なんかぼったちなんですけど。いや、動きながら撃たなきゃいけないって知らないんですか？まさか。ウサギなのに。めっちゃ来た。で、数の暴力。ちょっと待って。リラックス。羊はね、弱いんだよな、めっちゃ。よし、勝った。で、これ強武器もらえるじゃん。ちょっと待って。これ一回捨てて、グレ捨てて、来た、強武器。来た。めっちゃ火力ある、この100も減るの、これ。もうこれだけ余裕じゃないよね。コアラ。でもせっかくだからフル武装するか。フルカスタムで。うるせえ
鹿フルカスタムでいきたいな、せっかくだ。フルカスタム、グレネードをしておいといて。グレネードね、自爆するっていうかなんか、ダメージは食らわないんですけど、あったあったあった。ダメージはね、もらわないんですけど、吹っ飛ばされちゃうから。よし、じゃあやってやりますか。勝負だ、この子。いや、もう終わったんだ。もう終わっちゃった。強すぎん、これ。一瞬で溶かした。火力高すぎて、もう相手が攻撃する隙間なかった。マジで。火力高すぎた。強すぎたわ。このコーラ持ってきますか。あれ、持てない。持てない。コーラもうね、見えないんだよな、これ。でかすぎて、持ってるかどうかもね、わかんないんだよ、これ。シーラカンスもこれ一瞬じゃないこれ。この火力なら。やっと当たったの火力高すぎる火力が高すぎる、これ。ずるいでしょ、これ。いや、コアラね、結構強いんですよ。ちょっとやってみますか。普通に銃だけで、さっきね、やってたんですけど、ピストルだけだとね、結構苦労するんですよ、あれ。ちょっとやってきますか。まあ、さっきね、一応勝ちパターンはね、見つけたから、あれなんですけど、割と苦労するんですよね。これ。いや、マジなんかマップもね、広くしたいとか言ってたんで。じゃあ行きますか。かかってこいよ、このコーラ。そっちが。いや、またね、オーストラリアのね、王座をね、あれしてやりますよ。ね、逃げる。ちょっと。車マジで。まあ、なんかこの辺のやつ壊しても出るかな。でも羊来るか、これ。この曲マジでかっこよすぎて好きですわ。めっちゃいいわ。これのやつ壊しても出るかな、これ。あ、出た。オッケー。このモーションマジで最高。ほんと好きですわ、これ。よっしゃ、行くか。ほら、かかってこいや。かかってこいやー。ほーい。これ逆回りした方がいいんじゃないもしかして。今から逆回りできるかでもこれ。いけるね、意外と。あ、でも電車はでも別に。ちょっとアクロバティックな戦い方しますか、ちょっと。いけるこれ。あ、でもシューター待ってそうだってシュートをしてるからダメだ。そう、このダッシュ中は、あれなんですよ、フックショットがね、フックショット使えないから。ちょっと待って、よいしょ。このモーションマジで何回見ても飽きない、これ。かっこよすぎるでしょ、これ。ちょっとね、アクロバティックな使い方をちょっと挑戦しよう。でもできるのかな、そもそも。これやった後って撃てるのか、これ。あ、撃てるけどむずいな、これ。ちょっと、むずすぎる。むずすぎる。ちょっと私にはまだ早かった。これ、これ取られちゃう。なんか、埋まってるけど。鹿だけで埋まってるっていうね。なんでもないです。よいしょ。なんかかっこいい戦い方したいですね、これでも。やっぱこれハマるわ。なんかこう、スパイダーマンみたいにこう横に振ったりとかはね、できないんで、これ。スパイダーマンみたいに。基本なんか縦にしかね、振れないんですよね、これ。
なんか、こういう飛び方はできるんですけど、なんかこう、当てた後に、こう横にちょっと振ったりとかがね、できたらいいな、これ。こういう感じ。あと9でやりづらいな、これ。あれ飛ばない。あ、そこそこじゃないんだよな。ここでね、横に振りたいですね、これ。なんかカメラ回せばいけるのかな、これ。カメラ回せばいけるこれ。いや、無理だな。無理ですね、これ。うん。ここでね、横に振ったりしたらね、なんか楽しそうなんですけど。うん。硬いなと。まあ、いっか。なんかため技出た、今。あ、こっちの方が火力あるじゃん。普通に立って殴った方が火力あるんですけど。あ、これはもう散々見てる。あれこれなんかさっき壊さなかった私。うん。なんか一気に C まで行った。あ、今壊したからか。ちょっとこれに乗って遊ぼうかな。ジャンプとかがね、こけやすすぎへん。これ走ってる車乗れるのかな。あ、ちょっと待って。実質ブラストローダーじゃん、これ。ブラストローダーできる。ブラストローダーできる、これ。楽しすぎ。あ、ちょっと待った。ちょっと。あ、まずい。縦列ファイヤーみたいな。あれちょっと待って。いやー、ちょっと。うわー。水の上もなんかね、走れるんですよね、これ。この牛ってちなみに黒くなった。殴ったら黒くなった。殴ったらってか当たったら黒くなった。めっちゃドリフトできる、これ。マリカーだった、これ。マリカーだったか、これ。マリカーじゃん。当たんないんですけど。やばい、なんかいる。羊が。動いてると当たんないんだ。牛どっか行った。牛、三つ連山もへったくれないな、これ。モテるの、これ、やっぱ。なんかそこら辺はあれなんですよ。ゴートしろ。いや、モテない、これ。モテないじゃん。そこら辺はなんか結構ゴートシミュレーター、リスペクトなんですかね。なんかいろんなもの持てるみたいなの。てか、ダンボ撃ち落としたいな、あれ。ダンボ。マジブラスト動画できる、これ。おーらららら、意外と滑るわ、これ。意外と滑るから、ちょっと。待って、ちょっと待ってね。よっしゃーぜむずい。ブラストザーザー並みの、なんかドリフトができる、これ。楽しいぞ、これ。おら。やばい、これ。めっちゃ楽しいんですけど。ちょっと待って。あとなんか加速当たりね。なるほどな。あとなんかここでなんかね、ミニ四駆みたいなことできるんですよ。さっきやってたんですけど、ちょっと待って。降りるか。他の車かっぱらう。赤いいですね、赤。ちょっと。いっぱいいる。許して。ちょっと待って。バースとか乗ってみますよ。乗れるのかな。乗れた。落ちた。ちょっと待って。
あった。あ、乗れないじゃん、でも。バス不安、バスそれやりづらいな。やっぱ普通の車か。普通の車で。あ、待って。ちょっと待って。めっちゃ滑る。めっちゃ滑る、これ。このね、あ、こっち側から乗れるかな、これ。あ、こっから乗れんじゃん。こっから行くか。こっから行きますか。あー、ちょっと待って。これむずい。めっちゃ滑る、これ。めちゃくちゃ滑るんですけど、これ。鹿のグリップ力が足りてないな。あ、邪魔しないで。邪魔しないでください。ちょっと人が遊んでるのに。うわー、すごいすごいすごい、なんかすごいあれができる、すごい。すごいしか言ってない。もうちょっと。うん。いや、めっちゃ楽しいんですけど。めっちゃ楽しいとはすごいしか言ってないけど。とりあえず、あの白熊、邪魔だからやるか。あ、車壊れる。白熊やっちまうか。そう、剥製みたいになってるんですよ。ほら。白熊ごときがよ。北極に帰りやがるってんだい。どこの方言だ。北極に帰りな。ここのぐるぐるするやりたい、これ。若干めっちゃ滑るな。いや、これできるのすごい感動したんですけど、これ。このミニ四駆みたいなの。すごくないですか、これ。これまさかできると思わなくて、なんとなく置いてあるだけかなと思ったら。いや、これめっちゃ楽しい、これ。このゲームで一番テンション上がったとこですから。正直。いやあ、これ登れないの。バック早すぎない。あ、こけちゃった。バック早すぎません、マジで。あ、これ登れないんだ。あとなんかあったかなあ、そう、馬とかに乗れるんですよ。馬。でっかい馬とか、あれコーラ復活してる。すごいそう、一望できますよ。こう見ると意外と狭いんだな、これ。あ、どっか行った。待って飛びすぎて。あ、警察署乗れるんだ、これ。乗れるけど、ここ入れない。いや、めっちゃ楽しいですよ、これ。馬も乗れるし。このシマウマはね、ちょっとなんか目が痛くなるけど、これ。目が痛くなるのがあれですか。鹿を体験するゲームですけど。何を言ってるんですか。見ての通りあれじゃないですか。鹿になるゲームですよ。非常に一般的な、鹿、マグロいる。マグロめっちゃこのガッタンするのやめてほしいけど。すごい、マグロ飛べるじゃん、しかも。これマグロですか、これ。多分マグロだと思うんですけど。マグロ乗れる。なんかすごい、マグロ乗れんじゃん。スリリク両用ですよ、このマグロ。すごくないですか。なんなら空も飛べるから。すげえ。なんこれ。
あ、でも、なんか引っかかってる。なんか引っかかってる。うん。何するゲームなんですかね、これ。私もわかんない。私もわかんないけど、なんかなんか遊ぶゲームです。なんだろう。うん。うん。なんか最終的にはなんかこの空間でなんか、多分 GTA 的な感じのね、あ、痛いあれをするゲームだと思います。そう。うん。うん。はい。そう。いや、これ1000円は買いでしょ。これ1000円はマジで買いですよ。うん。ハイドンはないよりも面白いよ、これ。ハイドンはないよりも面白いですよ、これ。ハイドンはないよりもいいよ、もちろん。うん。飛行機落としたいな、あれ。捕まえられないのかな、あれ。この辺も鹿にしよう。なんかぶつかってる。うん。うん。ちょっと鹿増やしますか。人間ない人間。鹿になりたい人、いた。うん。えちょっと待って、私何もしてないじゃん。私何もしてないけど。待って、鹿にしよう。それ弾貫通すんの？鹿になってくれないですか？やめて強い。でもこれ車乗ったらさ、大丈夫なんだよ。ちょっと待って。みんな頑張って。我が同胞たちよ。頑張って。これで戦ってくれないの？なんか、ただついてくるだけ？あんまり嬉しくないんだけど。ちょっと待ってよ。なんかなかったっけ？普通の銃か。そう、悪いことすると、こうやってね、警官が来るんですよ。なんかマジ GTA みたいなところある。どこ？どこ？ほら、グレネードくらいにグレネード強い。オッケー。で、まあ、この先はなんかね、まあ、開発中らしいんですけど。だから多分最終的に多分ライオンとか出るんじゃないですかね。グレネードって使いづらいからいいよ。置いといて。これ強武器なんで。コアラと戦いますからさ。コアラともね、戦えるんですよ、このゲーム。許して。そう、ボスも一応いるんですけど、ただこれ武器全部積んだらね、一瞬で溶かせるっていう。なんかね、普通のハンドガンだけだとね、割と苦労するんですけど、そうなんかね、ボスもいたりとか。こいつら何なんだ、マジで。何してくれるんだ、こいつらは一体。何をしてくれるんだ？一緒に走ってくれるだけ？あ、でも一緒になんか壊してるな。もっと増やしますか、鹿。もういない？どうやった？そう。鹿になりなさい。鹿になるのです。ちょっと待って。周りのあれが暴れすぎて、増やせない。もう人間いないかな？鹿になりたいと思いませんか？あなたも鹿になりませんか？
牛でかくね？どこだ？ちょっとこれね、キーがね、やりづらいんですよ、結構。この牛乗れる？やっぱ襲ってくる？もしかして。強すぎる。強すぎる、これ。これもしかしてあれ？これできるんじゃないですか？むずくね？飛びすぎて入らない。そんな飛ぶ？なんかいた。シール。無理だな。ちょっと無理があるな、これ。どこ行った鹿たち。あ、いたいた。気持ち悪い。気持ち悪い。気持ち悪い。えらいことあってる。すごいすごい。味方いっぱいいるのいいな。ダンボ落としたいんですけど。ダンボ落とせないのかな？ダンボ気になる、すごい。気になりません、あれ。当たらんな。やっぱちょっと鹿の頭じゃない、ちょっとエイムがな。てかなんか弾の速度、でも当たったでもあれ。結構ね、弾が遅いからな。どれぐらい受けば当たるんだろう、これ。どれぐらい受けば当たるのかわからん。全然当たんないんですけど、そもそも当たんないあれ、そもそも。当たんないのか、ダンボ当たんないのかな？飛行機とかも。早すぎて落とせないのあれ。この辺置いとけばいい。ちょっと、仲間。ちょっとやめて。戻っちゃった。ちょっと待って。このね、待ってよ逃がさんって操作がね、やりづらいんだよね。十字キーの上って押せないから、そんな。このシーラカンス何なんですかね、これ。一応攻撃したらね、なんか襲ってくるんですけど。かかってこいよ。弾届いてない？もしかして。シールカンス。めっちゃ邪魔される。シールカンスね、多分これボスなのかな、本来が。でもなんか今ね、判定台っぽくて別にね、なんもない。別になんもねえ。もういけるじゃん、これ。怒られた。戻されただよ。戻されたじゃん。そう、アーリーアクセスで、まだね、出たばっかなんで。全然なんかね、できてないところとかあるらしいんですよ。だからあんまり遠いとこ行くと、あれが出てくる。開発者さんが出てくる。これ。うるせえ、行かせろ。あれ？さっき殴れたもんな。なんか銃持ってたらね、さっき撃てたんですけど。あとなんかあったかな、できること。
れぐらいかな。馬乗ったし、車乗ったし。うん。ハマったんだけど。ハマった。で、これね、すごいですよ。剥製なんですよ、これ。このセンスよ。乗ってるとこ、作るのめんどくさいから、剥製くっつけようぜっていう。そのセンスだ。そのセンスマジで、すごすぎる。これダメージ食らうのかなこれ。あ、乗ってたら無敵じゃねこれ。なんか振ってるけど。ぶっちゃけね、車よりもね、降りた方が強いんだよ。降りた方がね、強いって。マジでこの銃拾った時のモーションがね、最高すぎる。かっこいい。かっこよすぎませんこれ。ちょっとガクガクしてる、ガクガクしてる。あらららららら。よこせ。よこせ。うん。ちなみにこれ車乗ったら防げるのかなこれ。はい。あ、乗れない。ダメらしいです。貫通してきた。ダメなんだ、やっぱり。うん。2分で飽きる。何言ってんすかまず1時間やってもこれまだ遊びますね。あとまあなんか本当にまだ開発中なんでね。まだまだね、こっから期待ですよ、これ。マジで。うん。期待の新作ですから。うん。うん。ちょっと叫びすぎてね、喉がやばいわ。馬にも乗れるし、これ。馬めっちゃ遅いけど。馬めっちゃ遅いんですよね。馬遅すぎると。あ、でも、馬火力高いんだ。なるほどね。なるほどね。馬めっちゃ遅く見える。ダメージじゃないんだ、これ。衝突ダメージじゃないんだね。AK 来た。AK 来た。AK かな、これ。うん。お疲れ様です。私もさすがにもうなんか、ちょっとやっぱね、開発中だからって言われて、もう多分、なんか触れるところがね、とりあえず今んところなさそうなんで、まあそろそろ乗ろうかなって感じですね。でもマグロにも乗れるの、素晴らしいな、これ。攻撃あんのかな、これ。攻撃はないんだ。これ乗ったままで撃ちたいですね、これ。マグロの操作性悪すぎるけど。マグロの操作性の悪さがやばい。意外と減らねえな、AK。やっぱね、武器何個かね、合わせて積むのがね、強いかな。なんかあったかなと。そんなもんかな、でも。うん。うん。フックショット撃った時に、フックショットのキーを変えれるようにしてほしいですね、これ。右クリックとかで飛べるようにしてほしい。で、あとは、フックショット刺した時に、なんていうんですかね。この左右、バスドアでもなんでもいいけど、左右でこうちょっと体を触れるようにしてくれると楽しいかもしれない。
や、マジでこのアニメーションほんと最高なんですけど。うん。うん。ふふふふ。ふふふ。相手の足が速くて、ブレーが当たってないんだけど。そうだ、やっぱこの、フックショットのね、もうちょっとなんか可動性を上げてくれると楽しいかもしれない。下にうん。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 あといっぱい来た。まだいたんだ。腕当てづらいな、これ。まあ、あと一回 B まで上がったら終わりますか。上がって上がったってかもう。あ、ここめっちゃ武器あるじゃん。フルカッサマでもあれか。あれ倒さないと無理か。で、グレー落としたい。あ、これ、トットジンか、これ。グレーちょっとね、使いづらいからね。違う。ちょっと待って、痛い。これ。キュイうわーフーおらうん。この火力ほんま、やばいよ、これ。うん。いや、でもあと、あれでしょ、羊だけでしょ。うーん。うーん。ぽい。どこ行ったうん。うん。うわー。やべえ。これ倒すかあ、ダメさすがに無理か。さすがに押せない。うん。でもそんな感じで、まあ、今後に期待ということで。あ、これフィードバック送れんのこれ。あ、送れる。あ、ちょっと、よいしょ。まあいいか。まあ、それ後で送っとこう。ちょっと待って。じゃあそんな感じで終わりましょう。じゃあありがとうございました。お疲れ様です。お疲れ様です。今ね、多分、何パーセントオフかなちょっと忘れたけど、安くなってるんで、ぜひ買いましょう。ぜひ買いましょう。じゃあお疲れ様です。ほいっと。お疲れ様です。お疲れ様です。